こんばんは。皆さん何人か動いてる。あれ？0人になってる。私0なんですけど、ずっと。悲しい 悲しい。あ、今99になった。本当だ。よかったよかった。なりました。ごめんなさい。今日はお絵かき配信でーす。お会計って言ってた。お絵かき配信。今日も9時までです。はい。こんばんは。そう、ずっとゼロだった。こんばんは。今日は部屋着で失礼します。 すっごい部屋着。ハローハロー。そう、今日髪下ろしてる。ちょっと時間なくてね、アレンジできなかった。余裕のないゆうちゃんさん、ありがとうございます。アブさん、ハートありがとうございます。こんばんは。人が集まってから始めますね。もうちょっとしばしお待ちを。ハートいっぱいありがとうございます。メール取りました？ありがとうございます。そう、メール今日からクイズを果物の感じにしました。皆さん分かりましたか？あの果物分かったかな。難しい。なんかめっちゃ難しいのもあるから、中くらいの出しましたけど。分かりました。あ、つらさん、団子ありがとうございます。 Google 先生に聞いちゃった？分かった？こんばんは。え、国名の方が良かった？でもね、国名ね、何、有名な国名っていうの？多分あれ、あまり知らない。私も全然知らない国名いっぱいあるから。私が知ってる国名がね、もうないかも。あんまなくなってきちゃったから果物にしたんですけど。スマホ故障中で見れません？あ、メールがってこと？わお。おかげでドラミちゃんの誕生日思いました。 じゃあドラミちゃんにぜひね、なんかツイッターでドラミちゃんにお祝いしてください。青メガネさん、アイスありがとうございます。ないだかった？こっちの方が難しいかな。でもね、全然難しい。今日のはもう多分誰もが知ってる果物の名前。でも意外と漢字で書かないから難しいかも。国名の方が難しいか。こんばんは、こんばんは。こんばんは。何言ったら絵描き配信始める？どうしよう。今時間が5分だから10分から始めます。あ、アボカド覚えてる？みんなアボカドの感じ。そう、確実にみんな食べたことないやつ。そう、多分ほとんどの人類が食べる。人類じゃない、日本人は食べたことあると。前髪、忘れちった。忘れちゃった。仕事の休憩中に少し来ました。
まだお仕事が残っている、頑張ってください、お仕事頑張ってください、遅くまでお疲れ様です。あ、ありがとうございます、瀬戸の誠治さん。あ、そう、ドラミちゃんあるよ、ここに、ここにね、あるんだけどね、テープ忘れてきちゃった、テープ忘れてきちゃった、ちょっと貼れない、ありますよ。田さん、音波ありがとうございます。ノート持ってきました、ノート、ノート持ってきたからこれに書こうと思う。音符いっぱいありがとうございます。リヒちゃん、これからお仕事なんで、またね、頑張ってください、お仕事頑張ってください。ありがとうございます、少しでも来てくださって。音符がいっぱい、ホワイトボードじゃないんでね、ホワイト、あーって言ってホワイトボードでもいいんですけど、書いたやつ全部モバメに送ろうかなって思ってるので紙にしました。書き直せないのも味ということで。こんばんは、こんばんは、ハーフツインいつ帰ってください。やばいやばい、ハーフツインはね、どうやってやるの、ここちょっとわかんない、ハーフツインやるかな。え、うまいって聞いたよ、誰に聞きました、それ。クッキーさん、ハートありがとうございます、おはようございます、おはようございます。ご飯食べてきた、私も食べました、さっき美味しかった、お腹いっぱい。頑張ってね、応援してるけん、もばめ楽しみにしてます、また来ます、ありがとうございます。もばめ今日夜送ります。一回から比べるとだいぶリラックスしてきましたね。リラックスしてくるもんですね。よかったです。ガチガチだと何も答えられないから。今日は何食べたの？お魚とお肉とスープとご飯。食べた。食べるの遅いからいつも遅刻してきちゃう。全然大丈夫だよ。まだお絵描き始めてないし。静岡から、実はめっちゃ気になってます、ありがとうございます。アナンちゃんが清楚の神様だって、アナンちゃんが本当に、アナンちゃん、アナンちゃんめっちゃスタイルいい、スタイルいいし可愛いし、本当に可愛い本当にアナンちゃん可愛い、いやみんな可愛いんだけどね、10期生、いや本当にスタイルは抜群に良い抜群に、足長すぎて羨ましい。クッキーさん、ハートありがとうございます。あ、10分になった、じゃあやるよ、やろうかな。あ、のぶたさん、団子ありがとうございます。ラブシチュエーションって知ってる？知ってますよ。じゃあ10分になったので、お絵かき配信をしていきたいと思います。イエーイ、パチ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 、
チパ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 チ。こんばんは。こんばんは。今来た方セーフです。いやアウトもないんだけどね。パチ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 。では何書いてほしいですか。何書いてほしい。コメントでお願いします。お題募集。お題募集。何がいい何がいい、なんかキャラクターとかの方が描きやすいのでキャラクターがいいな。50カウントありがとうございます。あの人間は無理です。人間は無理。動物とかなんかがいいな。ピカチュウ、ピカチュウ、ピカチュウ、うん、何がいいですか。あさぽむさんハートありがとうございます。何がいい何がいい何がいい。うーん、何しよう。キャラクターでお願いします。キャラクター、キャラクター。あ、マサボムさん、だるまありがとうございます。何がいい？ほうほう。あ、クッキーさん、ハートありがとうございます。ネオ兄さん、ハートありがとうございます。ただいまおかえり。で、人は描けないの。人はね、本当に描けない。キャラクターがギリ。え、あ、50カウントありがとうございます。何にしよう。じゃあとりあえずピカチュウ描こうかな。ピカチュウ好きなので。ケーキ食べたし、ピカチュウのケーキ食べたし、誕生日。ピカチュウ描きますね。じゃあヒントを教えてください皆さん。なんとなくシルエットは分かります。これ映っちゃう。じゃん。ほっぺが赤い。あ、ほっぺあるね。あの顔だけでもいいですか。顔だけ顔だけ。一応ネズミっぽい。ネズミポケモンですよね。ヒゲがある。ヒゲ、いや、あったっけ。え、耳がウサギみたい。全身は難しい。じゃあ途中でちょっと今顔大きく描いちゃったから体ちっちゃくなっちゃうけど。こんな感じ。なんかこうなってた気がする。目はまん丸だよね。鼻が点。口ってさ、こうだよね。可愛くなった。目は丸？電気タイプ。目丸だよね。目って全部黒だっけ。尻尾かけたよ。特徴的な尻尾。これはうまい。
るさい、ごめんね。あー、やっぱりそういう感じ間違えた、まあいいや。あ、やばい、こういう時にホワイトボードがいいなって思う。塗りすぎた。なんか顔薄い、なんか顔薄い。今ピカチュウ描いてます。でもね、これ以上見当たらないの、特徴が。そう、昨日のね、ドラミちゃんの絵貼りたいんだけど、あるの、あるよ、あるんだけどね、テープ持ってくるの忘れちゃったの。青毛がすごい。おまめに送ります。あ、クッキーさんハートありがとうございます。とりあえずいっぱい描きたいから、とりあえずピカチュウ出すね。これあのすっごいうまい、あのごめんなさいね、あ、うまい。じゃん、どうですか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 。似てる？うまい。似てる？似てるっていうコメント昨日なかったもん。嬉しい。ちゃんと特徴的な尻尾と一応白目も描いてる。白目も描いてる。でほっぺたでしょ。鼻は点。あ、クッキーさんありがとうございます。うまっ。嫌いじゃない。精一杯のピカチュウです。そう、記憶で描くの難しい。見本があったら多分描ける。では次、次に行きます。あ、やーな、やなけんさん、くまありがとうございます。かわいい。何がいいですか。ミッキーマウス、お題募集です。お題募集、皆さんコメント欄に書いてください。ミッキーは書けるから、アンパンマンも描ける。キリミちゃん、しんちゃん、待って、しんちゃんはねどんな顔したっけ。しんちゃんは全然わからない。サザエさん、サザエさん描こうかな。汚れちゃった、心配ですか。サザエさん描きます。頭が特徴的ですもんね。
皆さんヒント教えてください。前髪はないよね。髪型はかけました。前髪あったっけ。目が小さい。横にも髪が。うん、ここここここの髪を描いた。でもね待って、目が出てこない。目ってなんだっけ。反り込み、反り込みって何。頭しか出てこない。まさぽまさん、アイスありがとうございます。え、待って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 、間を登る。少し立てなかった。クッキーさん、ハートありがとうございます。24歳、知らなかった。24歳なんだ。ちょっと待って、どうやって描くの。鼻は豆みたい。眉毛ってどうなってたっけ。おでこって上げてますよね。クッキーさん、ハートありがとうございます。え、口大きかったっけ。でも最近見てないからな。眉毛は普通。じゃあ眉毛普通に描いとく。口がバカでかい。でかくした。え、八の字眉毛だっけ。鼻はしい。あー、まあ頑張ればしい。嘘、眉毛まっすぐ描いちゃった。目ってどんな感じですか。目ってどんな感じ。いや、私が思うサザエさんが来ます。やばい、怒られちゃうかも。何か挟む。え、わかんない。皆さん怒らないでください。怒らないでくださいね。サザエさん、はい。皆さんのヒントを参考に作ったんですけど、髪の毛少ないですか。え、3つだよね、サザエさんって。クッキーさん、ハートありがとうございます。あー、耳忘れてた。でも耳、あ、そっか、耳かかんない。
足りてないよ。あと何がありますか。じゃあ次行きましょう。はい、じゃあ次何書いてほしいですか。もう終わり。サザエさん終わり。サザエさん難しかった。あ、のぶたさんありがとうございます。いいね。空気さん